PC。ひよこです。前回ね、動画にさせていただきましたこちらのね、新しい 3D プリンター、クリアリティエンダー3 Max Neo。なかなかやっぱりね、レビューさせていただいた通り調子が良くって超気に入ってます。で、今日はですね、これをさらに良くするためのカスタムパーツのレビューをしたいと思います。このノーマルのプラットフォームを交換して使う新しいプラットフォームなんですけど、こちらですね、PEI というね、素材のプラットフォームになります。メーカーとしてはね、パーギアの PEI プラットフォームというものなんですけどね、こちらのエンダー3 Max Neo に使えるタイプの、30センチ角のものであるんですけどね、この機種だけではなくてですね、エンダー3でいけば S1 プラスであったりとかですね、あと CR10 といったようにね、300×300 のね、大きさのものであれば使えるプラットフォームみたいです。じゃあなんでね、このね、PEI のプラットフォームが必要だったの？こちらをですね、エンダー3 Max Neo、ほとんど不満はなくてね、すごい調子はいいんですけどね、あえて言って一点欠点を言うならね、できた造形物が剥がれにくいんですね。取りにくいんですね。そこがちょっとだけ難点かなと思うところがあるから、それを改善できるものを探してこちらに行き着いたわけですよ。PEI のプラットフォームの特徴としては、よくくっついて、そしてですね、剥がれやすいといういいことずくめみたいなんですよね。で、PEI って何ぞやなんだけど、PEI というのはね、ポリエーテルアミドというプラスチックなんですよ。じゃあこれプラスチックってものですけどね、これ自体がプラスチックじゃなくて、母体としてはステンレスのビヨーンと曲がるタイプの、鉄板なんですけども、その鉄板にですね、その PEI ポリエーテルアミドのプラスチックを表面にコーティングしてる板なんですね。裏表ともね、こういう風にちょっと、金色っぽい、なんか鈍い金色っぽいような色をしてますよね。で、板自体も薄くてですね、1ミリもない、どうだろう、0.67 ミリぐらい程度の板なんですけど、だから結構これってそんな重くてペラッペラで軽いんですけどね、Amazon で売ってます。値段の方はですね、5699円ですね。クリアリティの、エンダー3の S1 プラス、あとはね、ひよこが持ってる Max Neo、そして CR10、CR10S にもね、使えると書いておりますね。メーカー名はパーギアというメーカーになっていまして、いろいろね、こういった 3D プリンターのことやですね、あとね、スチールカメラ関係のサードパーティーもやってるようなメーカーみたいですので、ちゃんとしてますよね。そして商品の内容物ですけどね、この PEI プラットシート本体が1枚、表裏ないのかな？多分ないですね。が1枚と、こちらのマグネットシートね、反対側は両面テープになってるタイプ、これが1枚。そしておまけみたいなもんですかね、なぜか 0.4mm ノズルが4つついてました。これはエンダー3全般に使えるタイプですのでね、ひよこのこのエンダー3 Max Neo でもね、使えるノズルみたいですね。PEI のプラットフォームをこちらに取り付ける場合っていうのはね、付属のこちらのマグネットシートをまずこちらに貼り付けなきゃいけないんですね。なので、もともとついてるね、ガラスのプラットフォームを外してですね、そしてね、このアルミ面に直接ですね、このマグネットシートの両面テープでペトって貼るわけです。なのでですね、一回これ貼ってしまうと元のね、ガラスの、プラットフォームに戻すのがちょっとかなり面倒になってきますので、まずはですね、ノーマルのこちらのですね、ガラスの、プラットフォームで、ちょっとね、まずは、状況の確認と言いましょうかね、テストをやってみて、ある程度検証してからですね、マグネットシートを貼って、それで今回ね、手に入れましたこちらの PEI のプラットフォームのテストをしたいと思います。それではまずはですね、デフォルトのノーマルのね、ガラスのプラットフォームでちょっとね、造形やっていきます。で、材料の方は普通の PLA、一般的なですね、レップラッパーの赤の材料を使ってですね、そしてですね、造形のサンプルというのはもともとついてたボートという船の、3D モデルを使ってですね、造形の積層ピッチは 0.12mm とね、この機械ではなかなか精度の高めのね、造形をやっていきたいと思います。それでは、スタート。さあ、造形始まりましたね。1層目はね、綺麗に引けてますね。今回はね、造形綺麗にできるかとかというような趣旨ではなくてですね、プラットフォームにどのぐらい貼り付けで取りにくいかみたいな趣旨なのでね、パッと見ね、汚いように見えるんですけどね、これね、サポートをね、つけたからね、この汚いのはサポートだからね、結構綺麗にできてます。このガラスのノーマルのプラットフォームの特徴というかね、仕組みというのはですね、造形してるときはね、このガラスのプラットフォーム60度ぐらいに温まってるんですけど、温まってると、PLA がよくくっついて、そしてですね、造形終わると冷えるんですけどね、冷えるとパリッと剥がれるといったね、いい特徴を持ってます。ガラスの方もね、もう冷えてしまったのでね、普通にちょっとね、引っ張ってみますね。お、硬いな。
思いっきりいく。あれダメだ。あ、取れた。うん、結構硬かったでしょ。で、まあまあ、今回のボートはね、綺麗にいけたんですけど、以前作ったね、このウサギはね、こんな感じで手でやっても取れなかったから、結局ね、インパクトでちょっと工具でコンと当てて取ったんですよね。まあ、そのぐらいね、がっちりくっついてて、まあ、これはね、かなり小さいもんだから、そんなにね、持ちやすいし、引っ張りやすいから取りやすかったけど、これがね、割と平たいもんであったり、こうやってね、引っ張る感じの形状にならなかったら結構ね、むずいと思うんですよね。まあ、どうしても取れない場合はね、スクレーパーでこうギャッてやるしかなくて、まあ、スクレーパーでギャッてやったらこのガラスもね、傷つきやすいから、まあ、めんどくさいし、あんまり良くはないですよね。まあ、この辺がね、ちょっとガラス、一応ね、効能としては冷えれば取れやすいと言うんですけど、それでもやっぱね、そこそこ硬いかなって感じはあります。ちょっとこの辺のサポートの辺も、サポートはまあまあ綺麗に取れたね。まあ、一回端っこは取れ出すとそんなに難しくないのかな。ってことでね、今回手に入れたこちらのね、PEI のプラットフォーム、ちょっとつけていきましょう。で、ノーマルのガラスのですね、プラットフォームは、ここのクリップを手で外れますけどね、パンとこう、フロント側はくるっと回して、そして持ち上げて引っ張れば、もうガラス面は取れちゃいます。で、ベースとなっているこのアルミのベッドの上にですね、まずはですね、このマグネットシートを貼るわけです。で、マグネットシートはね、裏にですね、こういってテープが貼ってて、これ剥がせばね、ペトッと貼れるわけですけども、まあ、このままでもね、別にいいとは思うんですけどね、このクリップとかが、邪魔になりそうだなってちょっと思うので、使わないから、とりあえず外しておこうかなと。もともと商品についてたね、付属のですね、六角レンチを使って、あとはですね、裏がナットになってますのでね、ちょっとラジオペンチとかであれば、まあ、スパナがあればいいんですけどね、いいサイズがないもんで、こうやって外せば外せると思います。クリップが取れましたのでね、次はここに貼り付けるんですけど、その前にですね、少しここを貼り付けるから、綺麗にするためにね、クリーナースプレーで、ちょっと脱脂と汚れ取っておきます。マグネットシートをね、貼るんですけど、裏のね、この、両面テープみたいになってて、これを剥がしていけばペトって貼ります。で、ちなみにこれね、このテープって 3M の 300LSE となってるんですけどね、これ結構まあまあ強烈なんですけど、まあ 3M のいいところってね、まあ強烈にパッとくっつくんだけど、剥がすときにね、あまり糊が残らなく綺麗に剥がせれるのでね、やっぱりこういった高級のテープを使ってるのはありがたいですね。で、これをベローって全部剥がしてペトって貼るとなかなか失敗する可能性もあるのでね、ちょっとまずは端っこだけ貼ろっかな。こんな感じにして、そいで、こういう感じ。これでちょっと場所を決めましょう。で、これで良さそうだから、ちょっと端っこ押さえといて、ちょっと浮かして、この裏紙を抜く。で、裏紙取れた。そして優しくセンターからギューッとやっていって、いい感じじゃない？うまく貼れたんじゃない？そして主役のね、この PEI プラットフォームを、これに沿ってペトってやるだけ。便利。剥がすときもこれ手前にね、このタブみたいなの置いとけばタパッタで。もうこんだけっすね。なので造形できたらですね、縁を持ってピッと剥がして、そしてキュッとちょっと曲げるだけでね、造形物がポロッと取れるみたいな。超便利ってうまくいくのかな？プラットフォームの厚さが変わって、まあ Z 軸がどうなるかってちょっと心配だからね、基本オートレベリングだから、おそらくですね、プラットフォームの厚さが変わっても問題ないとは思うんですけどね、ガーンとぶつかったらちょっとシャレならんもんで、ちょっとまずは慎重にちょっとですね、Z 軸調整ちょっと見てみましょう。Z オフセットをね、プラス側に振ってね、まずは上に上げた方にオフセットをしてみてくね、それでちょっと様子を見ていきますね。とりあえずオフセットプラス5ぐらいを入れといて、Z 軸のオフセットはマイナス 2.6 ぐらいでね、うまくいきましたね。ってことは基本的には変わらないからね、おそらくはですね、特にこれ設定しなくてもですね、オートレベリングがついてますから、そのままね、動かしても大丈夫だったとは思います。これと同じ船のモデルを PLA の樹脂で作っていきたいと思います。それでは、スタート。さあ、始まりました、造形。月どうでしょうね。端っこのこのステ PLA は、まあ、綺麗についてますね。さあ、どうだ。さあ、緊張の1層目。おー、綺麗についてるじゃん。うん。
さあ出だしは上々じゃないでしょうかね。今ねほぼほぼ1層目を終えたところなんですけどね、非常に綺麗についててね、ほぼ失敗と思われるところがないですね。結構貼り付きいいんじゃないでしょうか。まあご存知だと思いますけどね、3D プリンターの失敗ってまあ50% 以上はこのね1層目のプラットフォーム、最初のプラットフォームの貼り付きが悪くてトラブっちゃうってことが多いじゃないですか。でもねこれ難なくねまずクリアしましたね。今ね10層ほどね作ったんですけどね、やっぱりプラットフォームのくっつきがいいのかすごく安定してできてますね。見た目ほぼほぼ失敗はないと思います。どこも失敗してない、素晴らしいですね。さあ造形完了しました。最初のねつきが良かったせいかね、かなり綺麗に造形できましたね。さあ肝心のね剥がれですけど、とりあえずね PI プラットフォームを取ってみましょうか。マグネットなんでこんな感じで取れますね。そしてちょい曲げれば取れる。あ、浮いてきた。で、あ、ポロッと見て、ポロッと取れた。ほら。とりあえず造形物はひゅわっと取れたね。あとはこちらのねサポート関係はどうだ。あ、これはでも取れるね。ふわっと取れる。すごくくっつきがいいのに、ちゃんと造形終わったら剥がそうと思ったらちゃんと剥がれるね。この横のなんて言うんでしょう、試し打ちしたところも綺麗にふわっと取れるね。いいのがね、取った後全く型が残ってない、何もね、造形したか分かんないぐらい綺麗だよね。こちらのガラスだったら造形した後ってこういう風にね、後がガラスはつくけど、全くこの PI は残ってないね。まあとりあえず1回やった限りはね。それすごくいいな。てかすげえいいなこれ。めっちゃ気に入った。すげえ簡単だし。こうやってパンとはめて終わったらパンと外す。で、これもね、ぴったんこ別にはめなくても多少ずれてても問題ないと思うんだよね。造形中は全くこの下とずれることはほぼほぼないので、で、造形したものの特徴としてはね、裏側がどういったらいいんでしょう。ここの表面がね、PI の表面が梨地みたいにちょっとね、ザラーっとしてるから、このね、くっついてた面もややザラーっとしてる。こちらがね、ガラスで作った方なんだけど、ガラスの方は比較的に表面つるっとするんですけど、こういう PI の前はザラッとするから、この面がどうしてもつるっとしたいっていう方にはちょっと PI は向かないのかもしれませんね。まあとは言ってもね、大体ね、ガラスでもそうですけど、ここの面ってね、これはたまたまね、綺麗にいってるけど、なかなかね、うまくくっつかないというか、うまくね、つるっとすることは少ないと思うのでね、それよりはですね、やはり綺麗にしっかりくっついて造形できるっていう方がね、大きいし、そしてね、ある程度綺麗に取れるってことがでかいのかなと思います。ってことでですね、パーギアの PI のプラットフォームめちゃくちゃ気に入りましたね。とりあえず造形時はね、まず1層目がしっかりくっつけるから失敗する可能性がかなり少なくなるってことと、出来があったらストレスなくね、簡単にこの造形物を壊すことなく綺麗に剥がれるということ。もういいことずくめでした。さすがですね、6000円ぐらいするね、オプションパーツだけのことはあるかなと思います。これもね、ちょっとしばらく使ってみて、ちょっとね、気づいた点、良かった点、悪かった点っていうことがね、また見つかりましたらね、レポートさせていただきますので、楽しみにしておいてください。このようにね、ひよこ PC で引き続き 3D プリンターの研究ね、いろいろやっていきますのでね、よかったらまた見てください。それでは、ひよこでした。